このね間を通ってもらいます。このおい粘土のこれね、これついだろこれ。顔見えてないか、これね、これ通ってもらって、このピンク色のソーラさんガラスゾーンに到着すれば褒めます。褒めます。褒めるだけですか。溶岩ゾーンにね、溶岩ゾーンに落ちると、アイクさんから叱咤激励、叱咤されます。もうちょっといいもんが欲しいです。いいもんが欲しい。もうちょっといいものが欲しい。なんでしゃべなんだよ。どのタイミングだった今。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いします。